はい、酒好きな俺の飲酒動画を始めていきたいと思います。今回はチューハイです。新商品、キリンの、カリブーンという、カリブーン。なんか変わったやつですね。これの変わったところはですね、ラム酒を使っているということです。ラム with パイナップル。ラムとパイナップルを使っていると。アルコール度数 4%、果汁が 7%。原材料、ラム、パインアップル果汁。糖類酸味料、香料、カラメル色素。ですね。ラム酒使った、ね、チューハイってのも、今までなかったんじゃないのか。ね。そのくせ説明には全く書いてない。何にも書いてないんですけど。ね。ラム酒のパイナップル割りと。いったところでしょうか。なかなか期待が、今までラム酒の、ね、チューハイ、飲んだことない。しかもパイナップルですから、結構ね、珍しい。カリブ海の、ね、なんか南国のイメージですけど。そんじゃ乾杯。ああ。パイナップル。ラム酒。ラム酒の味全然しないけどな。ただのパイナップルジュースだろ、これ。カリブーン。キリンカリブーン。ラムのこのパイナップルの他にはですね、もう一つ種類があって、ラムとグレープフルーツ味があります。しかも果汁が 10% ですね、こっち。多いな。カリブ発祥のお酒、ラム酒をベースに、手で絞ったようなみずみずしい南国産フルーツ果汁とソーダを加えました。なるほど。オリジナルホワイトラムも使ってるらしいです。あ。そもそもね、ラム酒ってね、あんまり割合には合わないんですよ。個人的に。あんまり個性がないんですね。むしろね、個性がないからこそ、いや、違うな。結局一般的なチューハイって、ウォッカでしょ。これラム使ってもね、ほとんどわかんないんですよ。ほとんどどころか。言われて、ああ、そうなのか、ぐらいです。あまりにもこのパイナップルの味が強すぎて。ラム酒。
全くもって、わからない。全くわからない。正直。うん。全くわからない。本当にこれは、ただの、チューハイのパイナップル味。うん。ですね。全くわからん。あー、トマトプリッツ食いたいわ。グリコのトマトプリッツ。これ何年も食ってないな。これめちゃくちゃうまいよね。トマトプリッツ。むちゃくちゃうまいよね。トマトプリッツさん。トマトプリッツっていう割にトマトの味全くしないよな。全くっていうかまあ。あれ？これトマトなの？っていう感じだよね。まあ。しなくもないんだけどな。うん。でもプリッツの中だと、一番うまいな。俺は。そう思う。やっぱこのブログ書いてる人も、ね。確かに飲みやすいです。パイナップルの香りと味がお口に広がって美味しいです。私にとってはジュースですね。でも甘すぎないし、さっぱりした美味しさなのでいいですよ。もう全くもってあの、ラム酒について書かれていない。で、グレープフルーツ味。すっきりした味わいで飲みやすいです。アルコールは各 4% でジュースみたいなものです。優しい甘さで、でもすっきり爽やかなんで、女性にいいですね。ベタっとした甘さがないので、お風呂上がりにいただくのも、これからの季節には美味しいですよ。全くもっても、ラム酒なんてなかったんやっていう。もう状態ですね。本当にあの、ラム、だいたいラム酒って飲んだことある人いるのか？普通の一般人で。いないだろ。ほとんど。ラム酒がどんな味なのかって。そもそもわからんでしょ。俺飲んだことあるけど、俺もわからんもん、大体。大して。あんまわからんもんな。感覚としては、感覚としては、まあ、ラム酒って言うと、まあ、俺ここにあるんですけど。まだマイヤーズのダークラム残ってるんですよ。こちら。これ原材料が、あれだよね。サトウキビだよね。サトウキビなんです。で、まあ、ラムは、まあ、いわゆるサトウキビを、まあ、発酵させたものと。だよね。合ってるよね。これちょっと調べよう。ラム酒。ちょっとググりまーす。ラム酒は、うん、サトウキビを原料として作られる西インド諸島原産の蒸留酒。サトウキビに含まれる糖発酵を蒸留して作られる。なるほどね。
簡単に言うと、一般的な大五郎とか、あれもサトウキビですから、あれを発酵させたものと考えた方がいいですね。ん？大五郎とか、いわゆる焼酎、香類、あちらもまあ、サトウキビ、100% 使用してます。一般的にね。なので、こちらと、材料自体は変わってないんです。ただ、何が違うんだろうね。多分、製法かなんかが違うんでしょうね。まあ、やっぱ熟成させるんでしょうね。で、関係ないけど、プリッツ。プリッツのサイト、来ました。サラダ味とロースト味とスーパービッバターか。と、トマトがあるんですが、サラダは食ったことあるんだよ。てかね、プリッツって高いよね。どうでもいいけど。どうでもいいんだけどさ。どうでもよくはないか。これ何グラム入ってんだ？だいたい。2パック。2パック入ってて、これ具体的にこれ何グラム入ってんの？っていう話です。だいたいこれ100円とかでしょ？ 100 円で多分買えるとは思う。あれ変えたっけ ?150 円ぐらいしなかったこれ。気のせい。あ、64g だって。あ、割と入ってるのか。ん？割と入ってなくない？そんな入ってないだろ。高いんですよ。簡単に言うと。64g だって。ちょっと高いよね。しかも100円超えると思うんだ。俺の予想。普通に買ったら多分150円はしないとは思うけど。それに近い感じはすると思うんだよね。高い。だから買わないんです。俺は。ほとんど買ったことないですね。トマトプリッツ。確かにこれ超うまいよな。超うまい。これはつまみに最高だわ。だけど手が出ないね。情けないけど手が出ない。それを買うんだったら、1個80円ぐらいのポテチを2つ買うパターンですね。そんな感じ。だけどうまいよな、ビールにこれ。ビールにこれとかだったら最強じゃないか。めちゃくちゃうまい。めっちゃうまいよな。ああ、食いたくなってきたな。これなんだ？なんかさっきから画像検索してると、プリッツのトマトプリッツとカリブーンがセットでなんか送られてきてるっていう、
パティーンで来てるんですけど。これ何なんでしょう。なんかのキャンペーンか。くそ。今度ちょっと買ってこようかな。プリッツ。トマトプリッツ。サラダも美味しいんですよね。さあ、トマトには勝てんわ。うん。確定で。確定で勝てん。うますぎる。え、なんなんだこれ。画像で見てると、すごい。カリブーン2種類6本と、グリコのトマトプリッツ4個、計10個セットだって。これ何？どこで手に入ってんの？そこら辺何も書いてないの？え、もらためとはサンプル新商品をもらって試して口コミ投稿するサイトだよ。ブログやってるともらえる確率が高くなるからやってみてだって。はぁ、そういうパターンか。はぁ、もらためだって。もらえる、試せる。これでクソまずいわーって。ねえ、言ったらどうなんだ。まあ、いわゆる、新商品の、まあ、いわゆる、なんだ。宣伝しろってことでしょ。もう、あげる代わりに宣伝しろや、みたいな感じでしょ。そんな感じか。あーでも食いたくなってきた。くっそー。ほんと画像検索するとすっごいもらためがめっちゃ出てくるんだけど。ふざけやがって。俺もプリッツ食いたいわ。別にカリブンは飲まなくていいけど。あーくそ、プリッツが食いたくなってきた。ものすごいプリッツが。ああ、こう、プリッツ本体じゃないのか、これ。くっそー。もらためいいなぁ。ただでこれ、こんなんいろいろもらえるの。10個セットとか。ただかどうか知らんけど。なんでもらためって。まあいいや、俺はやらんでいいや。アホらしくなってきた。見てたらなんかアホらしくなってきた。うん。はい。うん。カリブーン。こちらですね。うん。正直全くラムの味はしません。うん。まあ、香りがかすかにあるような気がするんだけどね。言われないとまあわからん。うん。まあ、そもそもホワイトラム使ってるっていう回だったんで、ホワイトラムじゃわからんて。せめてダークラム使わねえと、ラム酒の風味なんていうの、パイナップルに全部、ね、ぶっ壊されますよ、こんなもん。まあ、これは三つ星だな。三つ星。これも普通のパイナップルの、チューハイっていう感じです。それではご視聴ありがとうございました。